失礼しました。あくびいただきました。もっと可愛いあくびを目指すね。失礼しました。自分でも笑っちゃうようなくしゃみ出た。あくびくしゃみ。鼻汁セットでいただきました。もう豪華3点セット。今日はもういいね。